いた。1回ぐらい続くのめんどくさくなってさふざけんなよ。誰らもくそ市川。息がたけねー。いいね今日の焚き火屋。いいっすね。昼も頑張ったからね。さすが焚き火ジャンキー。指名あえだね今日は。そうだね、うん今日は指名あえ。今日12月の何日？前に。あ、今日23。イブイブです。ああ、いいですか今日。イブイブです。イボイボです。今日ね。イボイボです。あっという間だ。1年ね。はい。今年カエロックでゴさんと出会ってね。そうですね。あれ火曜日何月？5月？何だっ6月？夏前だよね。そう、変なカレー作ってね。変な感じ。まあ今年はなかなか面白かったです。面白かったです。なんかコラボキャンプばっかりだったけど、うん。あれだね、人が増えた。人が増えたなんか。ボフッボフッあの界隈が。あの界隈は。パンダさんの界隈パンダさん界隈が。豪快だねこれ。あったかいよこれは。あったかい。暖を取るための時みたいな。寒くなってきたもんね。急にね。急に。雪も残ってたしね。さらっと。そうそうそう。シャラシャラ。1年か。早かったね。早かったね。毎回言うけど早いね。そう。焚き火ジャンキーが今何人いるもう30人ぐらい。ね。ぐらいかな。名乗ってる人ね。あれは別にチームでもなんでもないから。焚き火好きの称号です。称号よくわかんない。焚き火ジャンキー。焚き火ジャンキー。55おばたチャンネル .com さん。今日3人でやりだね。本当は今日ね、ジョーさんもクラスだったんで、ちょっと仕事のジョーさん。あのジョーさん。ブルーベリーソースをね。あれだったよ。今日の鹿の追い込み。ああね。ね。彼あんなすごいとは思わなかった。びっくりした。GPS 犬にくっつけてるけどさ、犬も頭いいよね。ハンターさんと話ができああ、そうだね。ね。ハンターさんと話して。散々罠漁の話して最後、うちらは罠は関係ないからっつって言われちゃって言われちゃった。まあやってる人も何人かはいるけどねって。いきなり嫌われちゃったんだね。なんか女の人が引っ越してやるとやるって言ってたね。すごいね。来年はね。漁。ハンターさんたちと交流できてよかったんですけど。あ、燃えてる。
交流できたねちょっとね。そう。鉄砲ぶってるから、会うたび、何キャンプっつって今日ねどこでやるのってどこで全部俺が場所説明してるしかもなんかもう間違って撃っちゃうか地元の人たちの話だよ、どこどこのどこどこら辺でいますんで、そう。ああ分かったあの岩のとことか、そうあああすごいよね、普通分かんないよ、俺もわからない。山の中であの橋があってまあ岩のとこってそう。ああ分かった普通了解できないよね、分かんないよ岩なんかいっぱいあるじゃんっていうね、そこもあるしね、あっちもあるしさ、でもこの岩のことを言ってるっていう、すごいよあれは。今度このしめ縄だっけ、しめ縄付近の岩にそう本当に誰も来なくない。誰も来ないよね、やばいなここは、神様がいる、寒くないっていうかね、霜降りないし多分ここだけはなんだろうね、うん朝行ったとこはキンキンに冷えてたんだけど、登ってきたらあったかかった。あったこっちの方が上流っていうか山は山の奥だからね、なんだろうね、登ってきたらって言ったら5分も経ってないもんね、かかってないもんね。車で5分ぐらい、なんだろうね、ここあったかい。まあ、僕としては本当に嬉しい限りです。霜も朝別の場所でやろうと思って行ったとこはひどかったっていうか本当真冬だったよあそこは、やべえ、栃木本当やべえと思った。来る途中雪も残ってたしね、そう霜もがっちりだったしね、タップテント持ってくればよかったと思う。これも凍ってましたもんね。そう、薪も凍ったからね。薪も凍ってたね、取りに行ったとこはね、そう若干けど薪切ってて、いやこれ凍ってて硬いだけだったらどうしよう。乾いたらスカスカだったらどうしようと思って。詰まってんじゃなくて、そう流木拾い行ったところも雪残ってたしね、そう雪残って雪残って地形変わってたしね。た、地形変わってたね、すげえ変わってた。だからカエルさんと2人でまあ藤子も来たけど、いやしたとこだったね、あの時は平和だったな。平和だったね、橋作ってね、水がなかったな、あそこは水なくなってたもん。なくなってた、大丈夫ですか、攻撃されてます逆に、あれだね、誤差もなんだかんだすげえいっぱい行ったんじゃないですか。そうするとよかったですね、飲み会が参加するし、ね、先週だね、先週すごいよね。先週だ、行動力がすごいよね。本当じゃないですか、誤差。ドットコムさん小畑.com。遊んでましたね。そんだね、なんか俺はそうでもなかったのかな、忙しかったよね、結構。仕事忙しかったからね、でカエルさんは今年は変わらず変わらずでも変わらず。変わらず今年はあれだよ、だからソロキャンプほとんどしてなかったからね。あ大変でしたよ、気づいたら。俺もそうだね、俺も2回とか3回この間本当に久しぶりに紅葉ソロキャンプやって、やべクソ楽しいとぐらい、でまた行っちゃっ先週た。先週また行っちゃった。そしたら風邪ひいちゃっ調子悪いた。調子悪かった。先週じゃないか先週先週だね、先宮原の後に行ったんだ週。そう。ああ、なかなか楽しかったな。ソロ、俺も来年ソロ
もうちょっと多めに行きたいな。まあそれをやってるとコラポキャンプしたくなるし、コラポばっかやってるとソロ行きたくなるし。まあそれはあるんだよ、俺でも今年ソロキャンプしたのってここの場所でしかソロキャンプしてないかもしれない。まあここあればね、そろっと来れるから。力そんな遠くないじゃん。誰もいないし。狩猟の時は一人は危ないかまああれじゃない、言っとけば大丈夫じゃないの。な。あの人たちまだ今んとこ今んとこにいるんです。まだあそこって言われて、まだそう他にいいとこあるよって紹介されちゃったでもここが一番安定してる。やっぱ何の影響もあまりないっていう何回か4回目、ぐらい来てる。全部いい、なんか荒れない、あれないね、荒れないし、なんでだろうねここは本当に。なんかいい感じです、ここ。なんだろうね、いい感じっすよ。一ノ瀬が遠のいちゃうんだよ、こっち来た方が近いですソロで。ただあれだよね、木材がなかなか難しいよね。薪は手に入るけど、クラフト用の、ああはないね、あれはちょっとね、生木あれやりたくのもないからね。ただやっぱ一ノ瀬かな、一ノ瀬奥入るとすげえあるからね、倒木。まああんまり条件のいいのがない。でよく一人あそこでやるよね、行った時にさ、まあまああの時やってやるぞって思って行ってんだろうけど。早くインしてあ、そうなの。 9時半にインしてでちょっと作ってさ、なんか昔は意欲があったんだけどさ、リフレクター作ったりとかさ。じゃあ毎回やりたいわけじゃないんだけど、無償にやりたくなる時って全部ない？なんか全部っていうかやりたいなみたいな、くさくさになるんだけど、最近ないんだよもう俺の限界は最近もうこれですこれもう俺の限界。パンパンやってこうもうだからもうこれであ、そうだよね。もうこれ限界です最近。俺焼けちゃったからね、さっきこう焼けてたよね。ウインナーと一緒にソーセージと一緒に焼けちゃったからね俺なんだこの塊、なんかパチパチ言ってソーセージだと思って参っちゃったよね。なんか野営に来るとさ、そのなんか余計冬はさ、なんつうの、リフレクター作るんだったら燃やす材料にっていう頭があるんだよ。そうそうそう、俺も最初はそうだったんだけど、あの材料があるんだったら薪にしてえなってそう思ってたんだけど、最近容易に作れるから、まあいいかな。薪持ってっちゃうしね、一ノ瀬だったら。下手すとだって野営に行ってリフレクター作ったって動画もし上げたとしてさ、一人でさここで冬寒いからさ、朝起きたら多分リフレクター低くなってるの燃やしちゃってこうやってリフレクターとテント屋根ぐらいにじゃん。でこの中にさこもるからさ、屋根ないとすげえ寒かったもんこの間。まあそれあるよね、失敗したなと思って。近いといいよ。屋根あるとなしで全然違うよね。リフレクターがあるとやっぱあったかいんだよね。だからこもるから逃げていかないからね、反射っていうよりかここにとてもある熱が、こっちの方が多分大きい。ここで作ろうと思ったことはまだない。でもだから来年、来年一人で来たらやるかもしれない。コツコツ木を集めて、気は車で行かないだろうね、木。なんか流木広くならね。これ大変だよね。そのたんびにハンターさんに会ってね、キャンプキャンプ全部大掛かりやれって言われたね今日そうそうそうハンターさんにね、 3人で三人丸太切ってなかった。丸太来たからねずっと全部大掛かりやねって言われたね。はいなんつってあれはビビりますよ。あそこあれ見ちゃって。丸太が熱いでも切んなきゃと思うね。いやキョキキョキ切ってる。
いつハンターさんが「ちょっと待てろ」っつって柏からってチェーンソー出してくれるのかなと思ったけど林業の人いたじゃん。あ、貸してくんないな。あれはおかしいよ。知らん人から。知らない人がしたら地元の人から見たらおかしいよ。おっさん3人で木切ってっからね河原で上脱いでね。上で熱熱いいって言いながら。もおかしいよねでも頑張っといてよかったよ。ねえ、だからこれがないとね今日の夜はもう、このシステムいいよね。ほんと。ういいね。これ乗っけて燃えるもんね、いきなり。もうこいつらが。もうやらないそうなんだよね。うん、最初だけでね、あとまあなんかああいうのちょこっと作ってるね。食っとけばお弱くなってきたら下にぶち込んでね、沖を全部カエルさんの方に押して。そう。これが意外と残ってるっていうのがいいよね。そうだね。一人で来てもこのぐらいのでかさでもいいよ、あったかくて遊べるよ、2017年にふさわしい最後の締めや絵だね。いいやつね。バックパックできて、そうバックバックだけだからね、そうだね。今回も。あれに面白さがあるんだよね。なんかあれ1個でまとめてキャンプをするっていうのがちょっと楽しい。楽しい。そうバカみたいに長く歩くわけじゃないですか。車とお店でちょろっとだけど、そうなんだよね。それが楽しいね、やっぱ楽しい。夏は間違いなくなかったでしまあ俺もあると思う。夏になったら25リッターになるとなんだろうね。そう、あの中に収めた感がいいんだよね。考えに考え抜いて、このアイテムとこのアイテム、これ入んないからちょっとこれ抜かして、ここにつけて、じゃあここに入れようかなみたいな。あれが面白いんですよ。みんなとどうしても部活なんだしょうがね。そう、まあ、それ、寒いからね。そもそもバックパックで長距離歩くっつって、そもそもあのカバンをチョイスしないから。そうだね。山用だね。山用。まあ歩いても1時間だな、あれだ。頑張ってね。俺無駄に月から1時間歩いたから。上の山を飲みに行ったの？トイレの方と。そう。行ってぐるっとトイレの方から出てきて、途中おじちゃんと立ち話で1時間喋ってたの、あれで。あべ、マジ疲れた。何の話わーっとあの辺の、募金でできてるんだよ。施設が。トイレの方の綺麗な。そう。で、あと、山抜けてって、温泉に出れるよと。後ろの。そう。ああ、そこに出るんですね。いいじゃん。今度、アナミンと行こうぜ。遭難しないし。そうなんしない簡単な山ほど油断して遭難するんだ。結構みんな。って言ってた。山を。俺も何回か遭難してんだけどって俺すぐ遭難しちゃう、遭難しちゃうからっつって体に GPS 埋め込んだんだっつってかみさんがつけろつけろってうるさいもんだからっつっていいね。炊けてますよ。そうそう。17年。いや、この焚き火がしたいんだよね、未だにやっぱ。いや、まあそうだよね。ご飯とかも、そう、美味しいご飯を食べたいとかっていう欲求がないんだよね、キャンプ行って。ない。それは美味しいに越したことはないんだけど、手間暇かけるほどではない。それはある、ある。そうだね。なんか、そうじゃない。焚き火だよ。焚き火が好きなんだよね、やっぱ。そう。こっちの方が頑張ってるから。どっちかっていう。このために昼間は頑張ったってちょっと俺なんか今日カップラーメンしか持ってきてないからね。おにぎり。あと、おにぎりとカップラーメンとウインナー。
そうです。後であげるからね、ちゃんと。朝食べる。カップラーメンカップラーメン食べる朝。3人でそう。何度ぐらいなんだろうね。でもマイナス2、3度にはなんのかな。いや、下はもうすげえ下がるんじゃない？ここはわかんないけど。下は多分すごいと思う、あそこは。来た時にあの落差何だったんだろうね。マイナスほんとね。だって下でもうフルに着込みたいぐらいの寒さでさ、うんここ来たら、あれあれだね、普通に、風もあっネックウたかかったもんね。ォーマーとかなくてよかった。すごいな。なんだろ風っすよ。風なんですよ。ね。下もさ、風なかったけど、あんだけ霜がち出たじゃん。血は吹きそうじゃん。吹くよね、多分。キンキンしてた。この、お岩様のおかげですよ。はい、ありがとうございます。やっぱしめ縄は下を餅とかをね、お供えして餅。みかんお餅とか。まあ多分もう今年最後だね、これね。いやもうね、さすがにもう締め合えっていうことで。来週はもう年末ですから、来週また30、31とかでしじゃあ、ちょっとだいぶ撮ってるんで、郷さん最後に焚き火ジャンキーの方々に、焚き火ジャンキーの方方々に、々。ょ。全国焚き火ジャンキーの方々全に国焚き火好きな方々に。方々にまあ、コメントを。コメントかかってこいや。かかってこいやって言うんですか。かかってこいやって言うんですか。年末ってことで年末プライドかかってこいや。ナイスファイヤーナイスファイヤー。かかってこいやでしょ。かかってこいや。さすがですよ。ちょっとした打ち合わせがもう崩れたよ瞬間だよね。ナイスファイヤーナイスファイヤー言ってたのにかかってこいやって言っちゃったからね。ちょっとナイスファイヤーって言ったらかかってこいや喧嘩売っちゃったねさすがおばた .jp。ドット JP あれ JP になっちゃっなんだっけ、ドットコム JP。さすがおばた .com。おばたじゃねえ、おばた .com。おばた JP でいいよもうおばた JP。おばた JP JP。おばた JP だろう。それ大丈夫だ大丈夫だ年末だからお祭りですまあ、そんな感じで、今日も、ナイスファイヤー。ナイスファイヤー山の中でナイスファイヤー